エアコンは解凍洗浄できれいに。リモコン操作で熱交換器をマイナス19度まで急速冷凍。表面に氷を成長させ、汚れを包んで浮かせます。ファンと圧縮機が起動。加熱して氷を一気に解凍させ、汚れを洗浄します。奥の汚れまで洗い流してピカピカに。内部乾燥でカビも抑えます。解凍洗浄でお部屋の空気をいつでも清潔に。